朝は7時か8時ぐらいに起きて、気分で音楽をかけながらシャワーをまず浴びます。でシャワーで体を起こしてから、朝ごはんにヨーグルトとバナナとミューズリーを食べます。壁に貼ってあるポスターや写真は好きなものに囲まれたくて貼ってるんですけど、物であっても人であっても好きなものに囲まれてる時間が幸せなので、めちゃくちゃたくさん貼ってます。毎日着る服はその日が最高の日になるように着たい服を着ます。でも大体適当だからすぐ決まっちゃうんですけど、悩むとずっと悩んじゃって絶対に遅刻しちゃいます。